テーマはレトロモダン。踊る人と見る人が一緒に作るよさこいを作りたいと生まれた鬼屋流よさこい。皆様に支えていただき、26回目の年に高知よさこい祭りで2年連続8度目のよさこい大賞を受賞いたしました。これも皆様の温かいご声援のおかげと心より感謝しております。これからも土佐の宝よさこい祭りの素晴らしさを伝え、つないでまいりたいと思います。鬼屋流よさこいをぜひ一緒にお楽しみください。さあ、ここで先ほどのステージでは誰も踊り子の方もやってくださいませんでしたが、せっかくいただいた原稿に書いてありますので、皆さんで一緒に踊らにゃそんそんをやりたいと思います。それではさあさあ皆さんご一緒に、鬼屋よさこい踊らにゃそんそん。You know you.
ありがとうございました。ホニアの皆さんに踊っていただきました。